昨日ゾンビの映画見たんだ。小さい頃見た時は超怖かったけど、今は全然。ただ面白いだけ。多分見慣れちゃったんだ。実際には起こらないことだってわかってるし。でももしこういうのずっと追っかけ続けたら、いつか本当に怒っちゃうかもね。これが全ての始まり。この世にはまだ誰も信じられないような不思議な力が存在するって俺は思う。そういうのもっと知りたくて、いろんな本読んでたら羽生田の伝説っていうのを見つけたんだ。すげえ奇妙な話だし、もちろん最初は信じられなかったけど、でもなんか本能的に興味が湧いてくるっていうか、それについてもっと読んでいくうちに、なんだか本当に恐ろしいことがそこで起こったんじゃないかって思い始めたんだ。すべては繋がっている。伝説が呼んでいるって。これは本当で、これは嘘とかって、いろいろ考え出しても、まだまだわからないことはいっぱいあるし、できることはただ一つ。ネットでなんか探してたら、そう、見て、この失踪について書いてあるの。これすげえ奇妙なんだ。27年前、ここの村人がみんな突然いなくなっちゃったんだって。その後、誰も見つかってないし、何か地震と関係があるんじゃないかって言ってる科学者もいるみたいだけど、村の誰かの大虐殺じゃないかって言ってる人もいる。もしもし、羽生田行きの電車の往復チケットを予約したいんですけど。はい、普通席で。はい、それでお願いします。ありがとうございます。